はい、こんにちは。貯金500万でセミリタイアしたはやぶです。今回はですね、毎月の生活費を10万円以下に無理やり抑えてはいけない人の特徴というテーマでお話をしていきたいと思います。ぜひチャンネル登録といいね、コメントね、よろしくお願いしますということで、セミリタイアしてから、はやぶの生活費はだいたい8万円で推移してるんですが、改めて視聴者の皆様はどれくらいの生活費を毎月見積もっていますか？一人暮らしの、独身ということを想定すると、ざっくり20代とか30代のね、会社員で一人暮らし独身の方はですね、平均の生活費がだいたい16、7万円らしいんです。15万っていうデータもありますけれどもね。そんな中でですね、毎日やりくりをしているという人も多いんですけれども、僕がこのチャンネルで、何回もね、取り上げている低資金でセミリタイア、会社を辞めてね、セミリタイアをするというふうに決めている人の生活費の大体が、実際問題は生活費10万円以下に抑えているっていう人が多いです。で、低資金でのセミリタイアは、これがほとんどマストになってくるんですよね。毎月の生活費は10万円以下に抑えておきながら、まず労働のね、対価をですね、なるべく少なくすると。で、少ない労働時間で暮らしながらも、余剰資金に関してはきちんと老後のために貯めていって、数十年間の複利で老後資金を貯めていくっていうような基本的なスタンダードプラン。で、それをやるためにはですね、生活費は10万円以下に確実に抑えていくというのが必要です。ただ一方でですね、10万円以内にする必要のない人も中にはいるんじゃないかなって思うんです。10万円以下に絶対にすべきだというふうに思う一方で、こういうようなタイプは無理やり10万円以内に収めたとしても幸せじゃないんじゃないかな。だったら別に10万円っていう枠にとらわれる必要はないんじゃないかなって思うこともあるわけです。そういうようにね、あえて節約すべきではないという人にですね、言及してですね、特徴3つこれから紹介したいと思いますので、ね、ぜひ聞いていただけると嬉しいですということですね。まず特徴の1つ目として、節約の結果、明らかに我慢を強いられていると認められる人ですね。で、この月10万円で生活をするというのはですね、とても再現性があるし、多くの人がですね、きちんと固定費の見直しだとか、あるいは努力次第で誰もができることではあると思います。それはですね、年収を100万円上げろ、200万円上げろっていうことよりも、はるかに現実的なんですよね。ただ一方で、月10万円以内に収めることだけを目的化していくと、多くの人がですね、手当たり次第に、一方で重要な部分を切り詰めたりだとか、過剰に切っていったり、娯楽部分をですね、分かりやすく削っていくっていうこともあると思います。これは結構完璧主義的な人にはね、結構多くて、その結果どうなるかっていうと、月10万円生活できているんですよね。できているし、毎月やってるんだけども、なんかずっとフラストレーションが溜まっている。なんかずっと我慢しているっていう状態になるんですよね。で、この場合はですね、いや別に月10万円生活が目的化するっていうのはですね、よろしくないわけですよね。月10万円生活っていうのはあくまで低資金セミリタイアをですね、円滑に進めていくための一つのファクターであって、それが別に目的化するわけではないわけですよ。だからその生活費の加減を引き上げてもいいんじゃないかなって個人的には思います。もちろんそれは自分の懐具合、毎月の収入具合と相談ではありますが、分かりやすくですね、月10万円っていうあまりの切りの良さにですね、明確に踊らされる必要はないのかなというふうに考えています。で、特徴の2つ目なんですけれども、月10万円以内では自分の目標を絶対追求できないと感じる場合です。で、生活費以外の部分で出費がかさんでいる人と言い換えてもいいと思います。これは低資金セミリタイヤの人でも結構多いんです。というのもですね、純粋な生活費、それは家賃だとか食費だとか水道光熱費だとか、そういった諸々の生活費部分だけは月8万円で収められているんですよね。むしろ月6万とかで収めている人もいる。ただですね、合計で見ると10万を超えている。そういう人はどういうことかっていうと、セミリタイアして明確にですね、はっきりやりたいことがある人ですね。
例えば絵描きになりたいだとかそういうような場合は毎月消耗品として絵の具とか画材とか、その他もろもろですね消耗費がですねもう確実にかかってくるわけですよね。これは明確に毎月万単位でね数万単位でかかってくるわけです。で、あるいはですね、僕のように動画編集をですね、もっともっと本格的にやられてる人は、動画編集ってソフトをですね、毎月月決めで買ったりとかするんですよね。そのためにですね、結構万単位で払うっていう人も僕は知っています。あるいは実際に業務をやる場合はですね、前払いとして業務委託費用っていうものをですね、結構少なくない金額一気に払うんですよね、ドカンと。これに関しては回収できるか否かっていうのはその後の業務に関わってきますけれども、基本的には回収するっていうことを前提にね、業務委託費用を払いますけれども、ここに関しても含めてですね、様々なものを含めて月10万円というようなところでやりくりをしていくっていうのは現実的に無理がある。自分の目標を達成できないっていうことなんですよね。セミリタイアした後に自分のなりたい目標を達成できないのであれば、月10万円というですね、目安というものにはですね、踊らされるべきではないと。必要経費ならば、やっぱり迷わず支払うべきだなと。こういう人に関しては、あくまで生活費、特にですね、固定費の見直しだけで十分な場合が多いんですよね。趣味に生きる場合、あるいはですね、明確に仕事に生きる場合、仕事の割合をちょっと増やしていきたい。っていうような場合に関しては、現実的に月10万円でね、綺麗に生活していくっていうのはなかなか難しい話かなというふうに思います。で、最後、特徴の3つ目ですね。これは生活費を抑えるよりもリタイア生活で明確に稼げている場合です。これはですね、低資金セミリタイヤっていうと、収入がとても少ない人みたいなニュアンスをですね、思い浮かべてしまう人もいると思うんですけど、現状それは結構半々でですね、時給単価で見ると、めちゃくちゃ稼いでる人もいます。稼いでるっていうのは、あくまで自分がやっている労働時間の割合で見たときにね、で、そういうふうにですね、明確に稼げている場合は、別にその生活費を躍起になって抑えるっていうことはですね、しなくていいかもしれないと思うんです。僕はした方がいいと思います、それでも。それでもした方がいいと思うんだけれども、しなくてもいいケースっていうのは例外として出てくるかなと。というのもですね、やっぱり明確に稼げている場合っていうのは、労働に従事する割合だとか、頭脳労働に従事する割合、クリエイティブな労働に従事する割合が増えるってことなので、多少のセミリタイアしたとしても、多少のストレスはかかってくるかなと。そういった中で、必然的にですね、出費が上がる場合というのも想定できるんですよね。だからこそ、そこに関して、柔軟に生活費を想定する必要はあると思っていて、もちろんね、ある一定ラインでね、毎月これぐらいの金額で生活できたらいいなと思っているんだけれども、やっぱりそこに対して、明確に稼げている場合っていうのは、収入から支出を引いて、全体の貯金額を毎月安定させる、一定させるっていう意味合いで、計算をし直すべきだと思います。何よりね、支出を毎月安定させるっていうのはとても大事なんですけれども、支出が安定しない場合に関しては、毎月どれだけ貯金ができるかっていう意味合いで、そちらの方を安定させるっていう意味合いの方がですね、非常に、分かりやすくていいところなのかなと、個人的には思っています。はい、いろいろ喋らせていただきました。何が言いたいのかっていうと、僕たちは表面上月10万円というとてもね、キリのいい生活に踊らされがちなんですけれども、あくまでですね、そこにこだわる必要ってないよねということです。結構ね、やっぱり節約をする、低資金セミリタイヤをするってなった時に、月10万円、年間で120万円の支出で暮らす。あるいは月8万円。それはですね、かける12ヶ月で計算していくと、きれいにですね、年間100万円以内で生きられるっていうことなんですよね。年間100万で生きられるっていうのはあまりにもキリのいい数字だし、多くの人がね、目指しがちになるところだと思うんです。でも一方で、そういったある種の霧の良さというか、何というのかな、シンプリストというかミニマリストみたいな、そういうようなね、綺麗な部分の数字だけに踊らされずにですね、自分自身がどれだけ必要な生活費で十分なのかということをですね、逐一計算していく必要が個人的にあると思います。その結果として月10万円をね、超えたとしてもそれは別にね、全く失敗でも何でもないし、そんなに落ち込む必要もないのかなと個人的には考えている次第です。
はい、そんな感じでいろいろと喋らせていただきました。皆さん自身ね、皆さんの生活支出に関して何か心がけているところがありましたら、ぜひコメントをお寄せください。それでは今回の動画はここまでにしたいと思います。はやぶの動画でした。また明日お会いしましょう。さよなら。